収録があまりうまくいかない、まあ、そんな感じになってしまって申し訳ないです。ということで、ね、早速なんですけど、こうしました。結局やっぱりね、いやー、なんかさ、普通に考えてさ、そういうところを見て、なんか、なんか、そういうところを見て、なんかさ、なんかさ、なんかさ、どういうときにあるの？苦しんで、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 苦だよ、こっちの、ね、こっちのもう戻れない、あのボンベを狙い、そうだね、ボンボン危ない、危ない、なんかすごい下手くそ、下手くそってわけじゃないけど、シルフが巻いてがジャッキーチェンのビルからなんか滑り台みたいなのが落ちてくると片手でね体を支えるのって相当な筋力がないんですよ。これこの高さから落ちて背中で生きてられるのってなかなかすごいですよね。ジルのタフネスさが半端ないっていう感じで、はあ、なんとか生き残ったぞだいべ。さあどこまで戻ってくか。ではね、だってこんなさ激戦区、おっぱいがでかい、ウエストが細すぎる。ああ、なんとかなんとか激戦をクリアすることができました。カルロス、こちらジル、聞こえる？あ、聞こえる、あ、聞こえる。そっちは無事か？あれ、ええ、なんか そんなやつを倒した。 TPS 視点のイーさんみたいな顔見せないとか、そんな悲しいことはやめて。あれ、これ向かってったら確か何だったっけ、説教はやめて、ああするしかなかったの。そうなんですよ、ああするしかなかったんだ。それとは、いや、そんな ありがとうなんて、そんな急いで戻れ、すいません。そうそう、もう多分これを出す頃にはあの会社とかにももういろいろ知らせてると思うんですけど、まあ前も話したかもしれないけど、転職することが決まったんですよね。おめでとうございます。パチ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 、いっぱいいるわ、いっぱいいるけど、これあ、いらっしゃるね、いらっしゃる、生きてる、あ、生きてんだ、死んだ、死んだね、オッケー。顔がもういっぱいいるわ、いらっしゃるわ、いっぱいいらっしゃる。で、まあちょっと一体一体なんかあのあれだね、バイオ R2 のマシンガンみたいな、ちょっと打ちにくいな、これ感度の問題なんだろうな。これがね、あれなんですよ、あの R2 の Z バージョンと違ってさ、なんだっけ、あれやってないんだよね。てか、ちょっと待って。あれ？なんかもう一体さ、種付けされたやついなかったっけ？あ、あいつだ、あいつだ。あれ届くのかな？届いてるっぽい。届いてるっぽい。わかんない。届いてないっぽい。あ、いってる。食らってる。でも当たってるかどうか、あー、大なくなりですね。降りた瞬間で後ろにいたりとかはしない。怪我人3名を保護した。こっち行ったらゾンちゃんいるとかかな。パワーとか落ちたらいいんだけど、イエス、特にいないね。
ここは閉まってるってことはまだ、あ、そうか。まだ時系列的にはあれか。奴らが来る前だからね。あ、そうそう、ごめんなさい。退職が決まってて。うん。で、まあ、代理店販売さんでね、僕よりも5個くらい下の女の子かな。が、時同じくして退職しますって、たまたま入って、まあ、これもちょっと前の話になるんだけど、で、その時にね、いやブルーホースさんもう辞めるんですねみたいな、まあ向こうが連絡してくれたから、いや実は僕はね辞めるんですよみたいな話をしたらね、こいつがこいつがしかもこいつカッチカチのやつやねんな。行きたいな。おい、あいつが起きるんだ、あいつが。できる限り芝居できる限り。で、なんか、そこは、まあ、いろんな会社の、いろんなメーカーの代理店になってるから、こう、まあ、メーカーとして、あ、じゃあ代理店として、こう、いろんな、ね、人をね、連れてったりするらしいんだけど、あれ、これ初めて聞くの。そうそう。まあ、そんな中でね、ブルーホースさんが、一番、まあ、ここ恋愛の意味じゃなくてね、まあ、いろんな代理店、あ、じゃあいろんなメーカーさんと同行させて、一緒に営業させていただく中で、ブルーホースさんと仕事するのが一番好きでしたって、急に愛の声。動くな！おっと、ジルカ！ケンド、無事でよかった。無事ってわけでもないが、脅かしてすまなかった。何が来るかわからなくて。無理もない。それより、地下鉄で脱出しようとしてるの。30歳のおっさんはね、もう、地下鉄だね、ほんと。そうか。明暗だな。これからすべきことが山ほどある。あなたのスキルが役に立つ。やっぱり、僕は、普段から仕事に対して真摯に向き合って、何でもない、ただ、実は案外タイミングが悪くて。なんだけど、まあでも、その、やるべきことっていうのは、ああ、いや、俺は大丈夫だ。他の手を打つから。僕に対してシンプルに。平気よね。やっぱり、最高のガンスミスだもん。いや、でも無茶しないで。無茶をするのは君の仕事だ。丁寧だし、で、頭の起点も聞くから、こうすごいいつも気をつけてる。させてもらって勉強になってますみたいなことを話をしてたから、まあ、結局そういうところなんだろうなって思うね。おい、もし駅に行くんだったら、店のすぐ外の通路を通っていけ。みんな、鍵は壁にかけてある。まあちょっとあんまり進まなかったけど、パパ。大丈夫だからな。大丈夫、心配いらないよ。お姉さんが守ってあげるからか、出ておいで。まあそういうところなんですよ。だから要はね、自分がどういう心づもり持ってるかとかってね、真摯な思いを持ってるからとか、そういうのってあんまりね、ぶっちゃけね、関係ないんですよ。そんなことよりも、相手にどう受け取ってもらえるか、どう見てもらえるかっていうことが大事だから、これから社会人になってる方とかね、営業とか、そういう、まあ、人間関係のコミュニケーションのところで困っている方がいるとすれば、そういうところ重要ですってっていうのをね、肝に銘じて、ぜひね、人と関わってみていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。なんかすごい説教じみた感じになってる。どうしようかな。このまま進むと次行くパターンがちょっと長くなりそうな気がするんで、一旦短いけど、どうしようかな。いや、まあでもいいか。行っちゃおう。なんかグリーンハブ開っちゃった。まあいいか、レッドハブ手に入るし。じゃあこれを始めましょうか。でね、なんでこれ行くの食べらったかっていうと、行こうとするとね、やつが出てくるんだよな。またキャッツが出てくるんですよ。で、これ片手にすると、ほい。これもギア。拾ったときにね、こう一緒に次にできるタイプがいいんだけど、あ、これ嫌な予感がする。嫌な予感が、あれ、いない。これまた上から来てくれたか、そういうオチなんだじゃないのとかって思ったけどね。いる？いない？ちょ、これ向こうにいるんだな。ほら、いた。オッケー。よし。で、腕がないんだよな。登ります。ほい。
今飛び出しちゃったけど、あそこ、これは開けられないし、まあ、特にないからいいか。よし、じゃあ行きましょう。そうなんで、来るんだよね、やつがね。うまくこう、あのね、いまだに、あの、ネメシスが種付けしたやつに対しての、その、伸ばしてくる瞬間の避け方っていうのが、あんまり上手じゃないんですけど、なかなか喋れない。新しい武器が見つかれば無敵でコンスタンスは、上手。ケットランチャー、冗談でしょ。まだ出てくるよ、出てくるよね。ちょっと待って、立ち上がる暇もなく死んでしまった。これコンティニューでどこからになる。インフェルノとかだったら多分オートセーブがないから、あ、ここからかってことは、やつまだ生き返ってるですよね。夜中のただいま12時収録時間と同じでございます。じゃあ行こう。どうしようかな。ってことはこっちからゾンビが来てないっていう感じになりそうだから、だとすれば了解、射殺します。ちょっときついわ。ロケットランチャー、冗談でしょ。ララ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 ラ、あ、ちょやばいやばい、あ、ちょ待って、あ、めげない。だって私女の子でもアタックされてんの俺の方なんだよな。くそー、でもめげないぜ。何度でも立ち上がる。そう、君に勝つ。あれ、来た瞬間に、なんか出てくればよかったんだっけ。あ、これ生きてる。よし、じゃあ行きましょうか。何発くらいぶち込んではいけるかな。あの、目の前にネメシスの種付け野郎がいたりして、逃げ切れる自信がないんだよな。ゾンビはなんかあるかもしんないんだけど、ゾンビだけだったらなんて思ってるかもしんない。ロケットランチャー、冗談でしょ。おっおっおっ、あ、ちょっと待って、もろ自分で向かってやっちゃった。ほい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 、とりあえず鍵を捨てるという落ち着きを見せておきながらの、はい、おらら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 、これマジっすか。仕方ないね、そういうこともあるよね。まあじゃあちょっといい感じの収録時間になったと思いますんで、一旦この辺りで終了とさせていただきたいと思います。すいませんでした。あの、連続で撮りますんで、あの、次回パートは明日またお楽しみいただけたらと思います。では一旦切ります。バイバイ。